ビス無事か。皆さん無事です。どうしたんですか。病人を一箇所に集めてください。すぐに。あ、はい。よし、これで全員だな。セルカ、頼む。お願い。成功したわ。病人たちの技が一瞬で消えました。すごい。これはどうしたことです。体調が嘘のように戻って、あざもなくなって。姉様、セルカ、人前で抱きつくなんてはしたないですよ。よかった、姉様が無事で。死んでしまったらどうしようかと思って。姉様が聖号騎士に連れて行かれたあの日、あの日からアリスは死んだものと思えと言いつけられてきました。でも姉様は帰ってきてくれた。こんな幸せなことはない。だからこの幸せを二度と手放したくない。セルカ、それは違うのです。私にはアリス・ツーベルクとして過ごした記憶がない。今の私は聖号騎士として作られた時に植え付けられたアリス・シンセシス・サーティという別の人格なのです。あなたに姉様などと呼ばれる資格は私にはないのです。たとえ記憶がなくても姉様は姉様です。たとえどれだけ別人と言い張ろうとも、私はあなたのことを姉様と呼び続けます。本当に別人であったとしても関係ありません。なぜならどちらの姉様も大好きだからです。違いなんてないんです。姉様も死んでいません。あなたが魂を受け継いでくれたから。だから戦いに疲れたらいつだって帰ってきてください。あなたの故郷ルーリットの村へずっと帰りを待っていますよ、家族の一人として。セルカ、セルカ。よしよし、姉様。分かり合えてよかったな、二人とも。とりあえず神獣は倒したし、カーディナルに報告しに行くか。ひとまず無事で安心したぞ、キリタよ。こたびの神獣は厄介な相手であったろう。ああ、セルカがいなかったら今頃どうなっていたか。本当に助かりました。ありがとう、セルカ。どういたしまして。姉様、いつでも会いに来てください。ところでカーディナル、今回の神獣は何で復活したんだ。それなのじゃが、原因についてはわしの方でも分かっておらぬ。ただアドミニストレーターが関わっていたのは間違いないじゃろう。それより人界への侵攻を阻止できたのは大きい。奴ら青い鉱石を錬成して大量の武器を揃えていたからな。ああ、そうだ、カーディナル、これを見てくれ。これは随分強力なリソースで作られておるの。この探検で青いバラを治療することができました。なるほどな。これには様々な毒を浄化する効果があるようじゃ。しかし
このままでは扱いにくかろう。少し待っておれ。セルカが扱いやすいよう調整してやろう。待ってください、カーディナル様。私よりも姉様が使えるように調整してもらえませんか。セルカは医学の知識もあるし、神聖術にも精通しておりゆえ、お主が使う方が良いと判断したのじゃが。私は武器を使ったことがありません。その点姉様ならその力を私より多くの人を守るために使えると思ったんです。セルカ、本当にいいのですか。うん、姉様に使ってほしい。キリトもそれで問題ないか。ああ、異論はないわ。では始めるぞ。システムコール。無事に生成できたようじゃな。これが私の新たな力。よかったな、アリス。しかし一番の功労者であるセルカに褒美がないのはな。良いものがあった。少し待っておれ。待たせたな。これじゃ。カーディナル様、これは？これはかつて偉大な聖職者が身につけておった方位じゃ。この方位だけではリソースとして不十分じゃが、青い鉱石を組み合わせればお主の装具くらいは作れる。いいのですか？よい、それくらいはさせておくれ。姉様と同じリソース。カーディナル様、お願いします。任せておれ。システムコール。これは何か大きな力を感じます。ありがとうございます、カーディナル様。うむ、気に入ってくれたようで何よりじゃ。よく似合っていますよ、セルカ。ありがとう。姉様に近づけたみたいで嬉しい。セルカ。姉様、よしよし、仲が良い姉妹じゃ。キリトよ、これで神獣が現れたのは3度目じゃ。また神獣が現れたら連絡する。その時は頼むぞ。ああ、任せておけ。こうして俺たちは世界の歪みを一つ正した。だが世界は危険な暴走を始めている。今回の騒乱もまた破滅の序曲に過ぎないのかもしれない。